こんにちは。昭和の少女漫画の伝道師、釈迦たらいです。今日はお正月のシーンが出てくる少女漫画をご紹介します。佐々木典子さんの動物のお医者さん、1987年から連載が始まったギリギリ昭和の少女漫画、テレビドラマ化されたのでご存知の方も多いのでは。10位を目指すハムテルと二階堂の周りで起こるドタバタを描いた動物コメディです。お正月が出てくるのは第5巻ハムテルの家の年末年始恒例行事家族麻雀が描かれます。この回を読めばハムテル一家の相関図が丸わかり麻雀にもちょっと詳しくなれます。コミックスは全12巻、お正月休みの一気読みにもおすすめです。